みんなの日々を彩ります。宇治の花の神様系 VTuber 宇治田ないろりです。さて、皆さんご存知じゃないと思うんですが、私って藤の花のつくも神なんですよ。なので藤にまつわるものにどんどん触れていきたいなと思っておりまして、まずは第1弾、藤から採取された蜂蜜を食べてみようという動画でございます。皆さん食べたことあります？藤の蜂蜜。蜂蜜ってミツバチがどの花から採取するかによって味とか香りとか色が違うんですよね。有名なものだとレンゲとかアカシアとかですかね。皆さん食べたことある方が多いんじゃないかなと思います。私この前お店で何種類か試食させていただいたんですよ。それぞれ全然違いましたね。私は特に桜の蜂蜜が香りが強めで、こうブワッと幸せな気持ちになれて好みでしたね。そのお店で見つけちゃったんですよ、藤の蜂蜜。でも残念ながら完売してまして。とはいえ食べたいじゃないですか、藤の花のつくも神としては。なのでネットで探して購入いたしました。それがこちらです。私が先日行ったお店とは違うところの蜂蜜なんですが、こちらは大間養蜂園様の蜂蜜です。ネット購入しましたら直筆のメッセージが入ってまして、直筆って気持ちが伝わりますね。 LINE だけじゃなく、たまにはお手紙書こうかなって気持ちになりました。大場様ありがとうございます。てなわけで早速藤の花の蜂蜜食べていきましょう。ここからは台本なしで生の感想をお伝えできたらと思います。今瓶を開けたんですけども、もう香りがすごい、なんて語彙力、本当になんか花大丈夫か、本当に。では早速ちょっとこうすくって、ちょっともったいないか、こうしたくない、あーこぼしそう、お思い切って、よし、もう一すくいしとこうかな。お、あ、よし、こぼす前にね蓋を閉めましょう。ではいただきます。うん、めっちゃいい香りします。めっちゃ藤の香りします。これは幸せになりますね。あのですね、なんてお話ししたら伝わるのかな。藤の香りがする食レポって難しいですね。なんか食べてみてくださいとしか言えない。めっちゃ私好きです。これ大場養蜂園さんのホームページにですね、説明が書いてありまして、藤棚から花が垂れている様子が想像できるような、ふわーっと花の香りが口の中で広がる感じの味ですって書いてあります。うんうんうん、その通りです藤の香りそのものっていう感じがするので、本当にこうこの情景、お花が咲いている情景っていうのがこう目に浮かぶような感じがいたしますね。この蜂蜜と一緒にこう入っていた説明書みたいなのがございまして、ここに花の香りが豊かな優しい蜂蜜なので、様々な用途にお使いいただけますっていう風に、こう藤のね蜂蜜について書いてあって、確かに例えばなんだろう、トーストだったりヨーグルトだったり、あとは紅茶とかに入れても、
香りが少なめの紅茶とかに入れて楽しむのとかいいんじゃないかなっていうふうに思いました。私の説明がね、語彙力がちょっと足りなくて伝えられてないかなっていう気もいたしますので、ぜひとも気になった方は概要欄に大場行本園様の富士蜂蜜の URL 貼っておきますので、気になった方は購入して食べてみてはいかがでしょうか。藤の花のつくも神が藤にまつわるものに触れていくシリーズ第2弾以降もやっていきたいと思うので、藤にまつわる商品などご存知でしたらコメント欄で教えてくれると嬉しいです。この動画が面白いなと思ってくださいましたら、ぜひチャンネル登録とグッド評価お願いいたします。以上、みんなの明日が彩り豊かになりますように、藤田のいろりでした。おついろりー。